今日なんですけど、ジムでバトンを使ったアスレチックをしたいと思います。はい、おはけみ TV かなこです。ということで、今日なんですけど、ジムでバトンを使ったアスレチックをしたいと思います。これはどういうことかというと、ジムの中でもうアスレチックを作ってる状態です。ここをポップをしながら最後までゴールができるのかやっていきたいと思います。今日のも楽しんで見ていただけたら嬉しいです。私のチャンネル TV かなこのバトン部は週に3日19時半から行ってます。部活に入りたいなっていう方は入部希望ボタンという名のチャンネル登録ボタンをポチッと押すだけ。ぜひ入部よろしくお願いいたします。ということで早速やっていきますね。 TV かなこのバトン部では、私が作ったアスレチックを紹介していきます。このような感じで作りました。私がまずバトンなしでコースを走りたいと思います。行ってみましょう。このコースをポップありで今からやっていきたいと思います。まあ、結構難しいと思うんですけど、私ならいけると思います。よし、行こう。 Go!肩痛い。これ潜るの。えぐー。今一通りこう一周体験したんですけど、バトンに目が行くので足元めっちゃ怖いんですよ。ボールの上とかこう足打つんじゃないかなみたいな感じですね。なので次はバトンを落とさずにどこまで行けるのかやっていきたいなと思います。まあ、でも諦めずに頑張りたいと思います。私はこのあと1時間練習した。その結果、なんかバーが低いので挑戦したんですけど、絶対に無理なのでバーの位置をちょっと高くしました。これで最初から最後までいけるのか、ラストやってみたいと思います。このバトンで
もう1時間ぐらいこれを練習したんですよ。今めちゃくちゃ肩痛いし、もう結構やられましたね。まあ、でもこう久々に刺激があったというか、こうチャレンジできたので私の中ではすごい良かったと思います。ということで今から片付けしていきます。今日も最後まで見ていただきましてありがとうございました。